納涼船は、7月1日から9月23日まで毎日竹芝桟橋から出港して東京湾をクルージングする2時間弱の大型客船の旅になります。楽しみ方はですね、船に乗っていただいたら飲み放題、お酒の方やドリンクが飲み放題になっておりますので、それを飲みながら夜景を楽しんでいただいたりとか、あとはイベント毎日開催してます。浴衣ダンサーズのダンスショーを見ていただいたり、また日替わりでスペシャルゲストがやってきますので、そのゲストのショーを見ていただいたりしたらすごく楽しめると思います。東京湾納涼船ですね、毎日運航していて、浴衣で来るととってもテンションが上がると思います。で、夏の風物詩ともなっておりますので、美しい夜景を見ながら浴衣を着て楽しんでいただければと思います。私も時々乗らせていただいてライブをやらせていただくことがあると思うので、ぜひいらしてください。よろしくお願いします。